いやめっちゃ強くなってんだろうな悟空。ベジータでこのありさまだもんな。相手が悪すぎたな。ああ、黙れ。かっけえ。お父さん。悟空かっけえ。いやいやいや。もうね。もう次元が違いすぎる悟空。なんだ貴様。カカロット、やっと来やがったか。センザ、ゴア、クリーンたちも分けてやってくれ。こいつらは、俺は一人で片付ける。へ、やる気か。ゴミ虫が今さら増えたところで何にも変わんねえぜ。これ戦闘あんのかな悟空。俺はオラに勝てねえ。あ、戦闘かやっぱり。ん、ここでこのタイミングで報酬ベジータに。怒ったぞ。いやー危なかったー。だったらとっておきを披露してやろう。リクーナー、ウルトラファイティング、ギガプル。名前ダセーな名前。おお、かっけえ。悪いな、隙だらけだったもんだからつい。この、いや、やる、お、ちくしょう。サイヤ人の戦闘レベルを明らかに超えている。あいつ、一体どんな訓練をしやがったんだ。まさか、伝説は本当だったのか。一千年に一人現れる、どんな天才戦士も越えられない壁を越えてしまうサイヤ人、スーパーサイヤ人なのか。どうするおめえたち、とっとと自分たちの星に帰るか、それともこいつみてえにぶっ倒されていいか。聞いたか、バーター、あのおとぼけ野郎がまたあんな寝言をほざきやがったぜ。ああ、どうやら実力でリクームを倒したと勘違いしているようだぜ。油断したリクームと妙な偶然がただ重なっただけなのに。いや、どれだけポジティブな考え方だよ。ああ、偶然に決まってるだろ。やつの戦闘力はたった5000くらいから変わっていなかったんだ。行くぞ。ああそっか、連戦か。やっぱ蹴らねえ。よし。
攻撃のほんの一瞬だけ急激に戦闘力を高めているんだ。おそらく無駄なエネルギー消費を避けるために。あまりにも短い一瞬なのでスカウターでも拾いきれていないだろう。とてつもない戦闘力だ。なぜあいつに あんなパワーが。これでわかっただろう。無駄な戦いはやめてこの星から出てけ。悪夢だ。超エリート部隊の俺たちが。でも足も出せないままやられるなんて。貴様の甘さにはヘドが出そうだぜ。なんで奴をミスミスに出したんだ。どうやら貴様は完全なスーパーサイヤ人にはなりきれなかったようだな。スーパーサイヤ人？圧倒的に強くなったのが自慢らしいが、こんなことではフリーザには絶対に勝てんぞ。フリーザ、海王様が言ってたやつか。オーラも修行して随分強くなったと思うが、それでもそいつには絶対勝てねえっちゅうんか。そういうことだ。フリーザの強さはおそらく貴様の想像をはるかに超えているぞ。いくらなんでもちょっと大げさなんじゃないか。見ただろ今の悟空の凄さを。 あいつらが手も足も出なかったんだぜ。悟空に勝てるやつなんているもんかよ。だったら戦ってみるんだな。おまけにフリーザは今頃ドラゴンボールで不老不死を手に入れてしまっているはずだ。いや、あいつはまだ願いを叶えてはいないと思う。なんだと？なぜわかるんだ？もしここのドラゴンボールも地球のと一緒なんだったら、シェンロンが出るときに暗くなるはずだろ。だがさっきから明るいままだ。多分まだなんじゃないかと。シェンロン？なんだそいつは。あー、ベジータ、そっか、知らないか。ドラゴンボールが揃うと何かが出てくるのか。そうか、わかったぞ。あいつは合言葉知らねえんだ。まだオラたちの願いを叶えるチャンスが残ってる。やったやったって、そんな悠長なこと言ってらんないっしょ。近づいてくるようだ。お前の逃がしたジースがギニュー隊長を連れてきたぞ。待てよ、フリーザはどこだ。ギニューのやつがドラゴンボールを持って行った宇宙船にいたはずだが。あっちの方角に通影機を感じる。多分そいつがフリーザだろう。あの方向は。大変だ、最長老さんところだ。まずいぞ。そっか、最長老とデンデとネイルがいるとこだな。フリーザのやつ願いが叶わないから直接最長老さんに聞き出しに行ったんだ。あいつが願いの叶え方を聞き出したら絶対に最長老さんを殺しちゃうよ。最長老さんが死んじゃったらドラゴンボールもなくなっちゃうのを知らないんだ。なんだと。よし、クリリンとご飯はドラゴンボールを取り消してくれ。オラとベジータがあいつらを食い止めておく。わかった、早くしないと最長老さん殺されちまうからな。ドラゴンレーダーをプルマさんのところに取りに行かないと。ああ、そうだな。よし、行ってくれ。気つけてな。頑張れよ、ゴク。ベジータはオラと一緒に来てくれ。ギニューとかいうやつらを迎え撃つ。まあいいだろう。ああ、ベジータ嬉しいくせに。これはどっち操作になるんだろうな。悟空操作になるのか。あ、悟空操作か。全開してから力がぐんと増えたはずだ。知ってやがった。ああ、ここだな。その前にフリーザもギニューたちも宇宙船にいないと。あれか、今体力を回復してんのか。誰もいないというわけだ。どうした、ベジータ。あー、ちょ、なんでもない。上行きすぎた。応答せよって言ってんな。よし、あれ、ザザ、本体応答せよ。その近くに巨大な魚らしき反応あり。応答せよ。ダメだ、反応がない。じゃあ何言っても大丈夫か。給料上げろ、惑星勤務きついぞ。
こういうちょっとした細かいところもあるんだな。あれどこだっけ。あ、ここだよな。さっきはよくも舐めた真似をしてくれたな。義乳隊長自ら制裁を加えてくださるぞ。なるほど、あいつか。戦闘力は約5000。そうなんですよ、妙でしょ。愚か者め、スカウターの数値だけを見ているからそういう間抜けな目に遭うんだ。お、義乳分かってんじゃん。瞬間的に戦闘力を大幅に上げるタイプだ。俺の見立てではあいつの実力は戦闘力6万ほどと見た。6万？そんなサイヤ人は聞いたことが。こいつはかつてないほどの面白い戦いになりそうだ。よし、行くぞベジータ。おめえはもう一人のやつを倒してくれ。カカロットとギニューの実力はほとんど同じぐらいと見た。うまくいけば2匹とも潰し合ってくたばってくれるかもしれん。思い知らせてくれる。しゃ、やってやるぜ。あばよ、カカロット。ベジータ行くぞ。こいつと戦わせておいて、その隙にドラゴンボールを手に入れようって腹だな。ドラえい。なんでサイヤ人がこんなに信じられん。いけー、よっしゃー。サイヤ人なのか。スーパーサイヤ人なのか。確かベジータもそんなこと言ってた。何のことかさっぱりわかんねえけんどよ。スーパーサイヤ人、伝説の最強戦士。あ、なんということだ。いや、リアクションでかいな。リーザ様がただ一つ恐れていた。スーパーサイヤ人なのか。さあな。けんどよ、オラ無駄な戦いはしたくねえんだ。悪いことは言わねえ。おめえたち、この星から消えてくれ。なんだと。貴様、本気か。本気だ。無意味におめえたちを殺したくねえ。スーパーサイヤ人は血と戦闘を好む全宇宙最強の戦士のはず。そうか。貴様はスーパーサイヤ人になりきれていないようだ。ベジータと同じこと言うな。だが少なくともこの俺様よりははるかに強い。企んでるな。あのあることを。チェイス、俺のスカウターを持っていろ。何を。うわ、気に入ったぞ。貴様のその強い体を。いや、これ最初。チェンジ。きた、チェンジ。うわ、ここで区切りか。いや、トータル A はおかしいでしょ。 S2 つなのに。まあいいや。なんでオラがそこにいるんだ。交換させてもらったぜ、貴様と俺の体を。ギニュー隊長、スカウターを。おう。
よし、宇宙船に戻るぞ。フリーザ様も戻ってこられるかもしれん。あいつが自分を傷つけたんは、このためだったんか。まずいぞ。このままだと、オラ、いや、あいつらとクリーンたちが鉢合わせする。いや、そうなんだよな。まこの姿じゃ、地球に消えても、また父に怒られそうだな。こんな顔になっちゃって。いやいやいや、もう顔どころか全身なんでね。ここを嗅ぎつけられたようです。もうすぐそこまで。行っておあげなさい、デンデ。あの地球の人たちはあなたを必要としています。わかりました。最長老様、どうか死なないでください。ま、いいでしょう。チリの一粒くらいは放っておきますか。あ、もうついてたんだな、フリーザ。私はフリーザと言って、あなたたちのドラゴンボールを集めて、ある願いを叶えたいものですが。ドラゴンボールは7個すべてを揃えたのですがね、どうも願いが叶わないようなんですよ。そこで教えてほしいのです。どうすれば願いを叶えられるのでしょうか。お帰り願おう。邪悪なものに教えることはできない。素直に話した方がいいと思いますよ。あなたを殺すぐらいわけはありません。お二人いらっしゃるんでしょう。どちらかの人から聞き出せばいいことですから。ではそうするがいい。だが戦う前にこれだけは頭に叩き込んでおけ。家の中におられる最長老様はドラゴンボールを作られたお方だ。もし最長老様を殺せば、ドラゴンボールも消えてなくなるぞ。頼んだぞ、ネイル。できるだけ時間を稼いでくれ。わかりました。なるほど。ですが、あなたが殺されそうになっては最長老さんも言わないわけにはいかないでしょう。そうたやすく倒されるつもりはないが、戦う場所を変えさせてもらうぞ。最長老様は寿命が近い。ここで戦って巻き添えを食らわれてはお前にとってもまずかろう。ま、いいでしょう。これはなんだ、ネイル操作っていうことになるのか。もしかしてそれはそれで熱いな。ほう、これはすごい。戦闘力4万2000まで上がりましたよ。参考までに、これからあなたが戦おうとしているこの私の戦闘力数をお教えしておきましょうか。私の戦闘力は53万です。出た名言。ですが、もちろんフルパワーであなたと戦う気はありませんから、ご心配なく。お酒。あー、さすがにネイル操作はないか。いや、テンポいいな。ポンポン進んでくもんね。ドラゴンボールが見当たらん。どこかに隠したか、フリーザが持っていったのか。どっちにしても地球人どもがあの妙な機械で見つけるだろう。それまでは戦闘力をうまく消して、奴らに俺がここにいることがバレないようにすればいい。あのチビどもがシェンロンとやらを呼び出したら、奴らを始末して俺の願いを叶えさせてもらうぞ。奴らは間もなく来るはずだが、今のうちに戦闘服を新品に変えておくか、
よし、あれドラゴンボールは7個集まってるみたいです。ちょチャンスだ。びっくりした、今一瞬ちょっと止まりかかったからびっくりした。父さん大丈夫かな。悟空なら大丈夫さ、あのベジータもいるんだぜ。そうですね、ドラゴンボールの反応は船の中じゃなくてちょっとずれています。早いとこ探そうぜ、誰もいなさそうだし。あー、あそっかそっか、地面に埋めて隠してるとはな。そうだったな、そういえば。でもこれで全部揃いましたね。あんなところに隠してやがったのか。とっととシェンロンとやらを呼び出しやがれ。そうしたらあのチビどもを片付けて、この俺が不老不死の願いを叶えさせてもらう。揃った七つの玉、シェンロン・ポルンが現る。あ、もう現るのとこまで行くんだ。はい、いでよシェンロン、そして願いを叶えたまえ。出ないシェンロンが出ない。なんで。ちょっとセリフが違うのかもしれませんよ。クソったれども、何をしてやがる。クリニさん、誰かこっちに向かってきます。え、邪悪な二つの気を感じるぞ。間違いない、さっきのギニューってやつらだ。じゃ、お父さんはやられたの。あー、そうなんだよ、見た目が。ギニューとかいうやつを倒して部下を仲間にしちまったのか。ドラゴンボールが掘り出されています。どういうことだ。何言ってんだ、ドラゴンレーダーで見つけたに決まってんだ。いやもうちょっと気づけよ、もうちょっと変だって。そんなものが。それで願いは叶えられたのか。声も違うし。それがよ、ダメなんだ、シェンロンが出てこねえんだよ。なんでだろうな。それより悟空、お前なんか変じゃないか、その雰囲気がさ。それになんであいつらのスカウターとかいうやつなんかつけてんだよ。クリリンさん、そいつはお父さんじゃない。え、悟空じゃないって、どういうことだ。わかりません、でも僕にはわかるんです。体を取り替えてもらってます。こっちの方が相当に強かったもんでね。なんだって。お、追いついた。ん、お前はクリリン、ご飯、そいつはオラじゃねえ。よくここまで来れたな。そうさ、この俺はギニュー独占隊隊長、ギニュー様だ。ギニュー様だ。そんな、あれがお父さん。体を入れ替えただと。厄介になってきやがったぜ。いや、めちゃめちゃ厄介よこれ。今のおめえたちなら絶対に負けはしねえ。遠慮なくそいつをぶっ飛ばしちまえ。そんな。貴様の元の体だぞ、勝てるはずがなかろう。やってみりゃわかるさ。そいつはオラの体だ。精神と体と一致させなきゃ大きな力なんて出せねえぞ。バカめ、このギニュー様にそんなハッタリは通用せんぞ。お、これは戦闘になるんだな。俺を戦わせてください隊長。お前いいんだよ、お前は。俺が痛めつけてやりますよ。なんか改めて思うけど、ジースってお調子者だな。ベジータ、貴様いつの間に。よし、数的優位だなこっちのが。誰操作なんだ。あ、ご飯操作か。やっと、そう、ガードめっちゃするやん。てめえから先やってやるよ。
スーパーサイヤ人にな。デタラメを抜かしやがって。ふう、いつの間になんかギーニを倒してたみたい。あーよかった。はい、さよなら、ジェイス。なんということだ。チースがやられるとは。次はお前だ。死ねー。チェンジか。まさか。いけー、悟空。おお、間に合った。あの野郎、よくも邪魔を。どうやら元に戻れたぞ。なんだ、一体何をしたんだ。この感じは。お父さんだ。お父さん、元の体に戻ったんだ。くそ。今度こそベジータと入れ替わってやる。まずいぞ。今やつにベジータの体を手に入れさせたら、おしめだ。カエル来い、カエル。いただくぞ、その体を。カエル、カエル来い、来たー、カエル。タイミング良すぎでしょう。チェンジ。いったれー。どういうことだ。やったぞ。あいつをカエルに変えてやった。もうこれでチェンジされる必要ないもんな。加減喋ったらどうですか。ドラゴンボールの願いの叶え方を。最長老を殺せばドラゴンボールは消えますが、あなたは関係ありませんからね。これが最後の警告にしましょう。言いなさい。死ぬことになりますよ。もうお前がそれを知っても無駄だ。そろそろデンデが地球人たちのところに着く頃だ。お前が知りたがっている合言葉を伝えにな。何？あいつか。おのれ。ただの時間稼ぎだったのか。やっと気づいたな、フリーザ。ギニュー特戦隊の反応がない。まさか5人ともだ。やられたというのか。とにかくベジータや地球人とギニュー特戦隊の間に何かが起こった。そしてドラゴンボールは。願いを叶えるのはこのフリーザ様だ。貴様ら下等生物なんかではない。貴様ならこのメディカルマシンで大した時間もかからずに全開できるだろう。さて、貴様らには戦闘服をくれてやるか。
防御に関しては少しはマシになるだろうぜ。戦闘服ってそういうやつか。イメージ良くないな。なんだこりゃ、すげえ軽さだ。ほとんど重さを感じねえぞ。肩も全然邪魔になりませんよ。自由に動きます。ごはん、悟空を治療してる間に最長老さんのところに行ってみよう。シェンロンを呼び出す合言葉を聞かないとどうしようもないからな。そうですね、行きましょう。合言葉とやらはお前らが調べておけ。俺はフリーザのやつとの決戦に向けて休息を取る。なんだよ、こっち任せかよベジータ。お前も調べろよ。フリーザにだけは会わないようにしないと。ということで、まあ、これで、あ、なんかサブイベントあるな。なんかサブイベントのところ光ってるの、あれなんだ。でもあれだな、多分サブイベントのところで光ってんのかな。うん、ということで、サブイベがあって、メインが、あれか。あの岩の向こう側に見える赤い線だな。うん。まあ、じゃあ、一旦ここで区切ろうかな。うん。また、次、このサブストーリーやってから、この上のメインのところ、うん、進めていこうかなと思います。ということで、今回はこの辺にしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではまた。